はい、おはようございます。エテポンゲです。まずね、料理できてます料理できてます。ちょっと進めた、ちょっとぼちぼち進めたんだけど、もうここがね、3900とかで、勝てるか微妙なラインで、だからこっちにちょっと移動して、これもここまでやってみたいな感じで、今現在ですね。で今回はこの料理がね、できるタイミングでちょっと止めといて、録画を開始した所存でございます。まあ何が来るかね、ここはね抑えておきたかった。うん、とりあえずね、ポケモンクエストの動画なんだけど、まあ今のところ2本、まあまだアップしてないんだけどね、もうこれを、編集する頃にはアップしてるかもしんないけど、もう完全にね1時間スペシャルでお送りしたんで、まあ、今後ねどういう感じで、やっていこうかなっていうのは考えてる。うん、編集しっかりカット使ったりした方がいいのかなって。うん、でやっぱこういうね見どころある部分はやっぱり紹介していきたいしね。僕のベースキャンプに来てくれるポケモンたちはぜひとも紹介したい。そんな感じです。まちょっと考えつつやっていこうか。まずはオープン。うん、カクコロスープ大盛り。はい、これ5ターン待ったからね。5ターン。カモネギやん。シルエットでわかった、カモネギレベル18。あ、で鍋のその容量が大きくなったからレベル15以上が来るんだったっけ。確かそんな感じだったはずです。カモネギでレベル18、結構強いね。見てみる。はい、カモネギ、これこれ結構強えな、バランスいいな。まさかの不思議だね。引退か、引退かな。でもねこれ不思議なんでね、今レベル15で、まああと1で16になるんだけど、本来なら16で進化するよね、普通のゲームボーイバージョンはね。だからそこ見てからよな、16なってからよな。カモネギはちょっと一回置いとこう、強えけどね。見るよ、ちょっと技1個だけ、羽休め。なんやこいつ、どうやって戦うんだ。通常攻撃か、普通の通常攻撃何これ、耐久カモネギか、これ。そんなんあんの、ポケモンクエストに耐久カモネギみたいな。これ使いにくいな、このカモネギ。まあまあいいや、ちょっと一回様子見よう。んで、まずは料理セットしとこうね。鍋、これは別に何回でも使えるんだよね。ん？何今の？クエストの達成報酬。ああはいはい。まあまあまあこっちにして、まあいっぱい入れよう。いっぱい。いっぱい入れて開始。はい。お、次4ターンね。さ、チャレンジか。じゃあ早速ね、一つクエストやっちゃおうか。まあ戦闘力が足りてないので、先こっち行ってから不思議種がもしかしたら進化するかもしれないから、それで一気に
戦闘力が上がるかもしれないんで、こっちから行く。で、案外ね、オートでもいいんだけど、オートより自分でやった方が、その火ダメとかね、ダメージとか受けなかったりするから、こっちの方がいいと思う。相手はこうやって火力のある方の攻撃を重点的に放っていった方が絶対いいよね。そう、ナイス。ちょっと音が変になってる。はっはっ。けどカモネギな、飛行タイプな、飛行タイプか。今ちなみにここのダンジョンなんだけど、なんかゴースとかね、ゴースとか出てきてた。ガンプン、あーダネー、ダネー、早速ダネが死んだ。やっぱあれか、HP が大事系かな、これ、アタックより。死んじゃったら何もできないもんね、だって。イワーク自体、アタックこそそんな低くないけど、やっぱ HP がバカみたいに高いから、使えるよね。あー間違えた、これがある。オートじゃなかった、これがある。無駄打ちしちゃう。イワーク対決。けど花びらの前がいい感じに効いてくれるはず。ガンプ、あーガルーラ死ぬ。私は岩と花びらの前、ガルーラ死んだ。あー誰もやばい、誰がやばいか、誰、あーやばい、逃げろ、サイズが違いすぎる。イワークのサイズが違いすぎる。バカ、引っかかってるよそれ。ガルーラ行ってくれ、頼む、お前しかいない。ゴリ押そうで、花びらの前復活したら来るよ。すぐ撃つ。はい、高火力で押す。ああ耐えて。ああ弱く、俺の弱く。なめるなよ、サイズじゃねえ。ポケモンはサイズじゃねえ。あ、やっぱ進化する。不思議そう。やった、もうこれでまあカモネギも使うことはなくなったね。これでカモネギさん使うことはなくなりました。進化マスター。けどもよ、3900ってやばいな。あ、飛行タイプボーナスつくんか。ちょっと待ってよ、ベースキャンプ一回戻って、どうしようかな。カモネギ入れてみる。飛行がボーナスつくもんな、誰を外すんだっていう話よな、そうなると。ガルーラか、ガルーラ一回ちょっと外すか。おネギさん入れて、で、まあ、防御系を重点的に、強いやつ、ガルーラがつけてたやつとか、こうして、
で攻撃も今一応ね、でこうした、あ、普通にガルーラ超えてる気がする。なんかガルーラ超えたな、なんかで、ガルーラにこれは意味ないもんな、長持ちストーン。まあ黄色はつけれる、早打ちね、2個つけちゃう、2個つける、羽休め耐久カモレギ作っちゃう。いらねえな、それはいらない。緑は誰かにつけれない、はん、つけれない、つけれないね。よし、一回これでいってみようか。あ、4000超えた、つえ。よしよし、これでいこう。ビンゴ、1ビンゴ達成。ちょっと何言ってるか分かんないっすね。でまたボーナスが出たから、これ失敗したらボーナスのさ、これなくなるとかやめてほしいよ、本当に。それだけは、それだけは勘弁してね。俺は行くけどな、ここに。よし、オートはやめて、ほっほっ、羽休め。あ、いっぱい来た、いっぱい来た。あー、まあマンキーちっさない、マンキーちっさ。ダメージ食らってからでいいか。うん、そうだね、ダメージ食らったら羽休めしていこう。あ、けど、あ、そうか、今のは普通に自動回復もあるんだよね、多分。ガーディー、まだノーダメ、まだノーダメ、カモネギさん。はっ、休まないよ。あ、ピッピー、ピッピーだ。羽休めやっちゃう。何これ、マークの形変わった気がするけど、気のせいか。使っちゃう。え、使えない、あ、使えない、何これ、ロックされた。あ、つか、あ、使えた。ウィンディ、ウィンディ、羽休めまだいい、羽休めまだいらない。不思議そう、これまずくないか、大丈夫か。は、羽休めいらない、羽休め、今よし。その羽休めが自分以外にも適用されればさ、相当いいよね。なんか回復役ポジションとして任せられる。休め、いいね。カモネギがヘイト稼いでくれればありがたいんだけど、これ体当たりの方がいいかもしれない。あー、ダネさん逃げてほしい、逃げてほしい。よし、あー、ダネー、大丈夫だよな、大丈夫だよな。よしよし、やけど、やけど、やけど、いやー、やけど、大丈夫大丈夫大丈夫、あのカモネギならあの回復できるから大丈夫。よーし、よし、誰、ちょ、ウィンティ強っ。進化しても技は変わんないんだね。ちょっとカモネギ食らえ、外した、早く、ここだ、よーし。あ、出たね、金色のやつ、ボーナス、ボーナスがこれ175。まあこれはどんどんつけていった方がいいよな、そのーボーナスが多いから。5000、5000、5000。
うーん、じゃあこれをこっち、うん、120 130、あ、アタック1個空いてんじゃん。120、これかな、はい、よし。で、特訓やってみようかな。まだ全然理解してないんだけどさ、技ひらめきってのがすごい気になる。例えばこうして、やらないよ、まだやんないよ。特訓に手伝うポケモン、例えばあー、んじゃん、ロッコン 14%、 ポッポ 28%、 14ずつ上がってる、42、ガーディ 57。 けどこれお別れすることになるんだもんね。やめよ、それはやめよ。うん、特訓はちょっといいわ。悲しい、それは悲しい。本当にもう先に進めないって確信した時にやろう。とりあえず行ってみるか。5100、ボーナスついてなんとかって感じだね。ボーナスついてちょうど5100ぐらい。けどカモネギちょっと技ひらめいてほしい。もう一個集めてから、こう集めてからやる。ゴーリキよいしょ。カモネギ回復しといて、よし、いけるな。あー、もう不思議そうが防御力が HP 低いな。マンキーだわ。よし、あと通常でお願いします。はいはい、羽休めはいらない。は落とし、だからね、できればソーラービームとかさ、ソーラービームとか欲しいじゃん、花びらの前より。葉っぱカッターとかさ、それこそ葉っぱカッターとか、まあ、花びらの前っていいけどね、なんか響きというか、本来覚えないっていうか、覚えないよね普通。落とせ、羽休みしようか。だってラフレシアの専用技みたいな感じだったもんね、初代では。ワンリキー、ポーン、際落とし、花びらの舞回復しとくと。BGM めっちゃいいなこれ。ゴリキやばい。もう、あ、今まで無敵だったイーワークがもう早い段階でちょっと削られているのが、いやー、不思議そうはやめて、カモネギにして。カモネギ、お前もっと前出ろ、前出て、もっと積極的に。帰りだ、これはやばい気がする、これはやばい気がするな。岩落とし、花びらの舞、羽休め。うわー、ワンリキーも出てきた。ゴリキーも来た。ダメだ、これ羽休め常打ちだ。常に打っていく。死んだ。いや、これ無理だ、勝てん。羽休めが追いつかない。あー、爆発した、カモネギが。
いわくお前だけが頼みだ。よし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 、砂嵐うまいこと使ってきて。いや、まだワンチャンあるぞ。ワンチャンある、あるあるある、全然ある、ワンチャンある。周り消えた。よし、カモネギ復活。よし、諦めるな。全然ある。カモネギで耐える。耐久、耐久する。カモネギで耐久する。爆裂パンチじゃないこれ、さっきから打ってんのこいつ。カモネギ早く、カモネギ早く。バイワーク。カモネギ頼むよ。カモネギ、カモネギ、死にそう。ちょっとイワーク復活までちょっとなんとか粘ってくれ、頼む。それはそれは頼む。死にそう。何こいつマジで。イワーク、イワーク起きて。よし来た、来た。ギリすぎん、ギリギリすぎん。オッケー、とりあえず突破。ここ安楽の石像。20までのポケモンは探検でもらえる経験値がアップします。うん、安楽の石像です。石像にはカラカラの姿が彫られている。安らかな気持ちになれれば死をも乗り越えることができるだろうか。いや、それは否だな。死は、死は恐怖、恐怖心は忘れちゃいけない。はい、とりあえずクエスト、なんとかなったね。あ、バッテリー回復できる。やったぜやったぜやったぜ。んじゃあ、とりあえず4500だからここはいけるとして、まずベースキャンプに配置しに行こう。模様替え、これさ、場所ちょっと変えたいな。これちょっと違う、どいて。これを、じゃあもう、違うな。あ、ここら辺にも置けるんや。ここでいいじゃん。なんか、邪魔だし。こういうクッションとかはさ、いっぱい目のつくとこに置いときたいけどさ、これ、ね、石はもうこっちでいいよ。石は。で、これ。ん、じゃあこっち側。こっち側にもあるでしょ。ない。隅っこに追いやっとくか。隅っこに。ここ。で、安楽。安楽。ここ。よし。これで OK だね。踏んでから、あと1ターンで、で今75溜まってるからな。75か。ボックス拡張に使った方がいい気がするな。今ストーンボックスは1回拡張して40だから、こっちも拡張 しといた方がいい。どっちにしろ多分しなきゃあれだろうし、こっちしとこう。とりあえずね、ある時にやっとかないと変に使っちゃうからさ。ほんで、カモネギ、ガルーラカモネギ。いやー、カモネギ結構今使えたしな。このままでいいか。このままでいいや。今手に入れたチャームをセットしよう。これ全部一回ね、ここ押すと、ね、外せることにね、得て気づいた。で、自動セットすると、いいやつつけてくれん。いいやつのからのこれもちゃんとつける、こんな感じ。よ
思議だ、不思議そうとかもやっとくか一応。と、オッケー。いわ、これ毎回やった方がいいよね。はい。よし。OK かな。OK。4485。じゃあとりあえず次行ったらポケモン1匹来てくれるから行っちゃおうか。こっちで、ここはボーナスタイプ水なんだけど、水1匹も持ってねえから水がいないんだな。あ、行けるか。水とゴーストが欲しい。ゴーストタイプ。あ、格闘とかも欲しいなけど。サンドパン。サンドパン。距離を詰めて、はい、ここ。あわあ。この野郎。結構さ、岩落とし外すこと多いよね。なんやかんやで距離感つかめてないよね。距離感、あーちょっとちょっと、うんうん、そうそう、押して押して、種休め。不思議そう、火だめがすげえな、でかいな。やっぱゴルダックだ。不思議そうの火だめがでかすぎる、さっきから。あー、後ろからコダック来た。これは砂嵐、一回打っといた方がいいな。砂嵐からの、あー、ロックされた、花びらの前。なんでロックされんのこれ、使いすぎ。そんなんある、そういうシステムあるんだったら見直さなきゃいけない。だってこれ体当たりしかないもん。左、今進化したしね。不思議そう外してガルーラ入れるっていう線もあるよな。全然あるよな、それは。御三家だけどさ、やっぱ強いやつ入れないと今後戦い抜けないよ。体当たり落とせ。よーし、これは岩落としでいいよな。はい、カモネギは全回復大丈夫。せい。壁があると、壁があるとさ、壁に花びら当たって消えちゃうね。そういうところも考えなきゃいけねえのか。ほっ、ガラガラ、ガラガラ兄さんだ。どうせ出るでしょ、周りに湧いてくるでしょ。カラカラが、カラカラ湧いてくるんだろ。湧いてこない、カラカラが湧いてこない。岩落とし、骨ブーメランだよねこれ。あ、不思議そう死ぬ、死んだ。不思議そう死んだ。ここは岩落としで攻めてから、カモネギは回復に専念。多段ヒット、多段ヒットやめて。あ、けどここは勝てそうだな、普通に回復して。よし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 、不思議そう回復。あー、いけ、仕留めろ。よし、うん、はい、18で、ポケモンがやって、うわ、もう1000も差がある、これやばいな。
これやばいな、これ次あたり普通に負けそう。ちょ、水ポケモン来てください、お願いします。水ポケモン、水で言ったら、パウアウ来てくれ、パウアウお願い。あ、ルージュラとかでもいい。あ、ルージュラって水氷。パウアウお願い。おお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 、完全に水。シェルダー、いやけど悪くなくない、シェルダーいいっしょ、全然弱っ、レベル高っレベル高いけど弱っ。とりあえず料理セットしよう。材料結構ないね、材料が。なんか材料が減ってきた気がする。2ターン、シェルダー酔わない。けど待って、けど不思議そう。一回さ、チャーム外してさ、チャーム外してみるやん。チャーム外…あーいやシェルダー酔わない、ちょっと酔わない、これ。え、なんか特殊能力みたいなあんの、なんか殻にこもる。アワ、ちょ、俺使えねえよこんな雑魚弱えって。よし、決めた、ガルーラでいく。不思議そう、ありがとう今まで。ガルーラでいく。ガルーラに一回全部取って、自動セット、よし。これが一番ベストだと思う。で、不思議層についてたやつをこうね、これでいいね。これさ、弱いやつリサイクルしていった方がいいかな。これガーディーとかについてるやつ、これ外れない？外れない。リサイクル、なんかここら辺とか多分弱いもんね。リサイクルって何っていうか、売るってこと？じゃあ例えばじゃあ3つ、これをピーストーンをリサイクルすると、お礼に、え、あーすごい、じゃあ100超えてないやつリサイクルする。わっ、ポッポとかにこれついてるやつ外したいんだけど。あの戻るボタン、ああー、危ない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 、こっちゃ。ポッポ外して、でロコンにもついてるでしょ、多分。ついてなかった、これ一括でできたら便利なのにね。で、リサイクルでここら辺弱いやつ全部変えちゃう。はい、よーし、これで材料不足解消するかもしれない。とりあえずこのメンバーで、行くか、次のとこ。初めてのリサイクルとかでしょ、どうせチャレンジ。あ、これはい、受け取りまーす。よし、いけるかなー。けど不思議そう、結構敵さ、ここの敵さ、水タイプ多かったやん。なんか
いけんのか。いや、いける、 いけるはず。言うてガルーラも強いもん普通に。で耐久カモネギ、ガンプーガルーラ、そして鉄壁のイワーク。ゴロンゴロン、岩落とし、ガンプー。やっぱほら草だったら抜群取れるもんね。ここでも羽休め。いやガルーラちょっと失敗したかもしれん。これまだ水の方が良かったかもしれん。それだったら結構食らったな。けど回復してガンプ、ガンプで一気に先手を取る。頑張って。よし、早打ち全部ガルーラにつけるのがどうかな。いやーやばいやばいやばい。あけどもう一回これだったら一回死んだ方がいいかもしれない。ガルーラ体力的に先手必勝。あ終わる、ガルーラが終わる、ガルーラが終わる。終わる前に撃て。よし、避けた。ガリーラー、カモネギさん頑張って。泥かけかな。うわ負けそうこのステージ。何ベロリンガ、ベロリンガかなこれ。ベロリンガっぽい。あラッキーだ、ラッキーラッキー。なんかラッキーめ、なんかいいアイテム落としそうじゃない。なんか体力めっちゃ多いしこいつ、いい材料落としてくれそう。ラッキーの卵みたいなあるよね、絶対あるよねそれ。よしよし避けた。あーけどきつー、ゴローニャー。この箱感がやばい。箱感が、一回砂嵐しとくか。砂嵐して、いや砂嵐、砂嵐の方がいいかもしれん。でそろそろ岩落としていく。よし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 、いいぞいいぞ。ガンプ跳ね休め。うーわ痛え痛え。頑張って頑張って。あ、やばいやばいやばい。ああああ逃げて。逃げて。逃げて。ガプ。バカルーラ。逃げて。イワーク。すぐで、すぐで、よしよし、すぐで。もう一回、もう一回、頼む、もう一回撃って、よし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 。よし。いいね。距離を取れ、距離を取れ。距離を取れ。やばい、いやー、離れろ、離れろ。
大丈夫大丈夫、そのそ離れて。いや、ここでギフト券使うわけにはいかない、うん、あ、ちゃんとけど経験値はもらえるんやね、うん、ここでギフト券使うわけにはいかない。ギフト券めっちゃ大事やから。初めての敗北、初めての敗北。違う違う、分かった。ってことは一回これはレベル上げとかにした方がいいのかな。2ターンだったからな、2ターン。あんまり期待できないかも。目のクラゲ、目のクラゲ弱い弱い。お、こっちもあったんだね。こっちも行っちゃっていいかもね、うん、今ずっとさ、とりあえずレベル20になったんだけど、ここでレベル上げしてたんだけど、こっち、あ、こっちももう出てたんだ。こっちやっちゃおうか。虫タイプ、虫ってことは飛行抜群だよね。こっち、あ、違うわ、虫はボーナスタイプだ。虫タイプ使ったらボーナスで上がるってだけだ。行っちゃおう、ここ行っちゃおう、楽勝でしょ、ここだったら。とりあえずレベル20にはなったものの、そこまでねアップしてないんだよな。なったもののね、まだ勝てそうにない。うん、あのゴローニアには、ゴローニアにはまだちょっと勝てないと思う。それこそなんか水タイプのさ、ハイドロポンプ持ったなんかポケモンが来てくれればワンチャンって感じだけど、不思議そうも長いこと戦えればいいんだけど、すぐ死んじゃうから。抜群取れるのにね。ゴローニア、ここは何タイプだ？エスパーかな？スリーパーとかラッタとかで、スリープか。ノーマルも結構いいよ。岩落とし、ただやっぱカモネギ、まあカモネギは別に悪くないか。攻撃手段がないものの、まあ通常攻撃がねそこまで弱くないから、で羽休めて回復しながら戦えるから悪くないんだよね。耐久できるし、割と耐久できるから悪くないな。カモネギ、ペルシアン、ペルシアン、ノーマルタイプか。休め、岩落とし。まあここはゴリ押しで勝てるな。とっとっと、ノーマルタイプだから、まあ、格闘がいたらなおよしって感じか。けどここのボーナス虫だから、虫タイプなんか相手持ってないぞ。クリア。
レベルは上がりません。ストーン、料理まだできてないよね。あと2ターン。虫タイプなんか持ってないもんな。とりあえずもう一回ここの、次のとこ行くか。3600だから、ここら辺までは6の3まではとりあえずいけるね、数値的にはね。数値的に落とし、ポニータだ。で、馬好きだからな、ポニータ欲しいな。ポニータ、アイポケにしたいな、ポニータを。今のところ一番エテの手持ちの一番強いのイワークだからな。たけしじゃんそれ、たけし。全然届いてない、全然届いてねえわ。逆にさ、ポッポとかさ、ちゃんと育ててさ、ピジョンに進化させてたらもうちょっと楽にいけたとか、そんなんあるかな。ありそう、ピジョンなんか強え。カモネギ頑張って、ピジョットなんか絶対強いもんね。てか三進化ポケモンはやっぱ強いよね、いつの時代もね。いつのどの時代でもやっぱ三進化するポケモンってのは強い。ミニ竜とか来てくんないかな、ミニ竜とか。マジ相棒にするのに。ピジョット？ピジョン？ピジョットだ。どうしよう。まずは近づいて、近づいて砂。あー、距離取っちゃった。あー、距離離されちゃった。ここはもう岩戸式で攻めていこう。あ、やばいやばい、不思議ゾーンもっとこっち来て。風起こし、なんだろう、竜巻かな、竜巻っぽいな。え、あー、カモネギが死んだ。エテの耐久カモネギがやられてしまったけど、ガン岩落とし効果抜群でしょう、飛行タイプ効果は抜群か。当たってないぞ今の。復活、よし。レベル上がる、21。不思議そう、次レベル進化普通に考えたら36だっけ、36だよな。34だったっけな、不思議だねは。400、4500、5400、とりあえずこっちか、下行ってで料理完成してで今日のポケモンクエストは終わりって感じかな。ちょっと先には進めねえわ。こっちのボスはちょっとまだ倒せそうにない。ちょっと一回他のなんか実況者の人のポケモンクエスト見てみようかな。やっぱね、情報を仕入れるってのは大事だからね。ここ。もしかしたらその進化でさ、進化っていうかさ、特訓でさ、
めちゃくちゃポケモンを消しまくってるかもしんないし、みんなポケモンを道具としか思ってない、そんなトレーナーたちがいっぱいいるかもしれんしな。僕のポケモンは友達です。僕の考えた最強の友達、まあ弱いポケモンはね、うん、まあ道具以下ですけどね。岩落としがたまに外れることがある。距離感的に、距離感の指示なんかできないもんな。だ、爆発した！たまたまの野郎！あの暴行野郎。え、何このポケモン、剣士ユンゲラーか、ユンゲラーだ。今のも外れたもんな。そういうとこ考えて技出さなきゃいけねえのか。じゃあここは砂嵐して、あ、ロックされちゃった。花びらの前して落とす、よしよし、回復してビラ舞い岩落とし、この距離なら当たらない、体当たりでいい、ここはテイッスリッパー、プリプロボン、プリプロボン、岩落とし先手必勝、プリプロボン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 、せっ、うっせっ、催眠術、それは半端ない、催眠術、催眠術使ってきよる。いや、催眠術いいなあ。あー、遠い遠い、それは当たらん。また催眠術、ペレプロプロン、ペレプロンプロン、催眠術やっば。タフネース、あ、材料少ねえな今回。うん、とりあえずこれでスタミナなくなっちゃったわ。んじゃあとりあえず料理見て、ストーン付け替えてどこまで行くか確認して今日は終わろう。泥、え、かくころスープ、タッツ、あ、レベル高いけど、ただレベル高いけどなんか基礎低いんだよな、なんか高速移動、高速移動、せめて基礎値は高くあってほしかった。それだったら、銃でしょ、これは必要、3個セットを何個か組み合わせるってことだもんね。いやー、けど絶対ブロンズの方がいいでしょね。なんか弱そうこれ。うーん、違うな、ボングリ外して、これとこれとこれ、キノコ外して、これとこれ、うわっ
強い、絶対強い、これ絶対強いのが来る。よし、次が楽しみということで、で編成ね、一回ちょっと全部外してみるわ。5049、メノクラゲ、なんかレベルはね高いんだけどね、なんかいかんせ弱いよね。バランスタイプとかそういう感じなのかな。一回つけてみる、なんか一回つけてみる。あーけどそれでもアタックが HP 低いな。けどはい、あふん、ちょっと微妙かな。700とかでしょ、だって、うん、微妙だな。うん、とりあえず、5049が今のところの最高です。ちょっとこれまたレベル上げてからじゃないと次のステージクリアできそうにないかもしらんな。ちょっと強くしてからまた録画開始しよっかな。そんな感じで、いきます。多分ね今ね何分ぐらいか当てようか。まあねレベル上げ部分は、倍速かカットがしてると思うけど今50分ぐらい。はい、ってことでね、また1時間スペシャルっていうことで、動画アップしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。